感じです。ね、それが一応正式です、ね。そう、これが正式なラウンドガール。いつもご視聴ありがとうございます。熊田です。今日は、仲良しのお友達の家に来たの。けんちゃん。はい。呼んじゃった。いらっしゃいませー。どうも、けんちゃん、ありがとう。そして、トシヤー、トシヤー。はい。面白い。いらっしゃいませー。キャラが濃いわ、二人とも。今日はね、ちょっと私が、ラウンドガールのお仕事をやることになったから、うん、これね、衣装、いただいて、お借りしてきたんだけど、ただ普通にラウンドガールとして出るんじゃなくて、ここからカスタマイズして、スペシャル熊田バージョンにしたいんだけど、そこでちょっと、トシヤ先生。そうよ。ちょっとまず自分がつけてみようかな。いやいやいや、私の。私が着るから。羨ましい。今から着るから、そっからどんな風に作ったら。そうね。ちょっとこれをね、リメイクするっていう案も今あるけど、うん、もしかしたらガラッと変わるかも。え、本当？うん。っていうのもちょっとまだ、それ以上は秘密で。あ、わかった。うん。私はさ、これショートパンツだけど、うん、ここに巻きスカートみたいにして、うん、超短いミニスカートにしても可愛いかなと思ったの。もっと可愛いの考えてあるの。本当？うん。なんか足りないけど。本当。あとね、なんかここも襟があるんだけど、うん、私、鎖骨が最近綺麗に出てきたから、鎖骨をより出すために、この襟を取っ払っちゃってもいいかなと思ったんだけど、このキラキラが、やっぱ会場が暗いから、ゴールドは効いてくるんだよね。ゴールドはそうだね。まあステージだからね。うん、ね。うん。だから、重い色よりも明るい色の方がいいかなとか思ったり、ね、ちょっと、見たり。いろいろ考えるんですよ、皆さんこうやってね。そうなんだね。どんな風になるかな。超楽しみだと思う。もうね、出せる範囲は綺麗に出して。そう、水着ぐらいまでだったら出せるから。まあ、すごいな。そして過ぎた。いや、大丈夫、大丈夫。ね、ほんと、なんか今の陽子ちゃんの姿を。うんうん。陽子ちゃんらしい衣装に。ちょっと大人っぽく。そうなの。とりあえず着てみようかな。そうだね。いい方向で着て。うん。ありがとう。じゃあ。着替えたよ、一応。こんな感じです。ね、それが一応正式の衣装ですね。そう。これが正式なラウンドガール。ちょ、テレビ消していい？うん。ちょっと今さ、タイ料理食べてきたからお腹がぽっこりしてるけど。こんなんです。こっからの、この髪型もね、迷うよね。どうしようかな。ね、上げるか下ろすかだよね。そう。で、まあ、この長さがね。ガラッと変わっちゃうんだもん。そうなの、雰囲気がね。ね、まあでも、下ろしてても。あ、いちご、いちごとか言って、けんちゃんがいちごを持ってきて、わー、いちごでーす。いちごです。やったー。結構大きいね。いちご食べよう。いちごガールでーす。甘い。うん。粒が大きい。景色がすごい。どんな絵面ですか？どう？ねえ、でもなんか腹筋がありますね、やっぱり。いや、これ食べたからここ出てるんだか、なんの出てないよね。出てない、うん、いいじゃない、ちょっとなんか久々のラウンドガール、うん、ねえ、期待してる人多いと思うよ。ちょっと今、ちょっと 1,2 キロ太ったから本番までに 1,2 キロ絞ろうかな。途中で1回着替えるぐらい2回誰も頼んでないのに。そう、早替えをするみたいな。バーってなるとかね。すごい、あ、可愛いね。いろいろ、まあちょっとイメージでね、うん、印刷はしてあるんだけど、ちょっとまず陽子ちゃんの中で、うん、あ、隠したいところ絶対ね。そうラインを、まあ形ももしあればさっき言ってたみたいにここは出したいとか。なるほどね。うん、シャーペンでもいい？そうです。ごめん。例えばさ、うん、今なんてショートパンツ履いてるじゃん。今すっごいセクシーな。たまりましたみたいな格好だけど、例えばさ、これもさ、うんうんうん、中に水着はこう着てるとしたら、うん、ここを開けられるじゃん。はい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 、例えばここを切り抜いちゃうとかさ、うんうんうん、横を見せれるっていうことね。そう。うん、じゃあ、それもやろう。だったら大丈夫かもしれない。まあ、どっちにしても中に
ね、仕込むは仕込む。そうだね、しっかりね、うん、あのロープをこうやってくぐるときが一番そうだ、ね、下から取られやすいから そこはしっかりガードして、うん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 、宝物はね、そう、見せちゃいけないところはだから確実に見せられないところは水着のところね、うんうんうん、ここは絶対に、だから谷間はいいからこう V にしとこうか、あのこのマネキンさんに対してどんぐらいの感じで、わお、え、何、うんうん、でここね、繋がってないとあれなの、どういうこと、あんまり生地を買わなくてスーパーの面積が面積、そう、最低のこれ水着だね、水着のところ、うんうん、そう、他の子が足がすごい綺麗で、うん、定番のランドガールの子みんな足が長くて細いから、ね、私足自信ないからミーハイで、うんうん、ピタッとしたやつのとかでもいい、うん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 、そうね、嬉しい、うん、でこれのゴールドとかシルバーとか、うん、歩き行った方がいい、うん、そうだね、そうだよね、だからそう、上をさ今ちょっと何色にするかっていうのがあって、そうだね、それ決めてからね、そうなのよ、今一番考えてる色は、ベージュ、ベージュ、うん、珍しい、ただ、サテン素材とかじゃなくて、うん、素材はやっぱちょっと大人っぽく、うん、素材大人っぽくてどういう、例えばレザーっぽい感じの生地とか、うんうん、まあ光沢がなくてもマットでも、うん、ただそのベージュっていうのがまたヌーディーでいいのかなっていう大人っぽくって、でそこに黒いラインを入れていくっていう、うん、それ黒、青はこれ青の K1 から青じゃないの、そういうことじゃないの、そういうことなのかな、違うかな、分かんない、それはもう無用語じゃん、多分スペシャルゲストだから、そうですよ、うん、そこは無視していいんだと思う、あ、そうなの、うん、そう、だから勝手になんか無視して出てくる、何なの、そう、特別来ましたよ、うん、ただこうやって一回来てるから、うん、いや今来たばかり、そうだからこれはこれで、ね、うん、この姿も見れるじゃん、もう皆さんも YouTube でね、そう YouTube では見るけど、うん、ちょっとなんか降臨系をちょっと考えていきましたよ、ちょっとでもそしてなんか大人になって、うん、綺麗で大人で帰ってきましたみたいな、出したいとこはここかも、出したいとこピンク、どういう風に描けばいい、これ色塗っちゃっていい、うん、出したいところはやっぱ、うん、ウエストラインと、あとデコルテも出したい、あとバスト、うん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 、かな、これはここちゃんの肩欲しい、どっちでもいいけど、でもねやっぱね腕を上げるからね、ずれ落ちちゃう、あ、怖いよ、ね、かもしれないから透明ストラップは欲しいかな、そうだよね、うん、動きが結構あるからね、透明ストラップってどうなの、本当はかっこよくないけど、そうだよね、だったら紐あった方がいいかも、そうだよね、うん、こういうで、ここがあともう全部肌色のベージュの肌色の生地とかだったりとか、うんうん、もうほんとゼロから作るんだね、うん、すごいねって思って一応考えたのが、うん、そういうなんかベースもちょっと入っててもいいかも、うんうんうん、そのなんか絵コンテ的なのとかもあるの、どんな、はね、もう今日話して、うん、すぐ自分が書き出すっていう感じでは考えていて、それかさ、今日さ、本当にこの人のさ、すっごい綺麗じゃん、うん、こんなに出せないんだけど、うん、例えば、うん、極限に布を、うん、シャーペンだからいい、うん、もう本当水着を隠すのみの、うん、これも多少こうあって、うん、であとはこれをキラキラをつけるとか、ベージュでキラキラとかさ、うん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 、なんかあのアイススケートの選手じゃないけどさ、肌色、うんうん、なんだけど、ね、キラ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 みたいな感じで、ね、あれ一瞬裸みたいな風にも見えちゃうんだけど、なるほどね、そう、あ、確かにそう、会場の遠くから見たら裸に出てきたみたいな、ほぼ裸で出てきたかもみたいな、なるほどね、実はあの実は背中の部分もキラキラしてて肌色だったとか、なるほどね、そういうなんか面白いかも、うんうん、なんかブリトニー・スピアーズもそう、よくやるね、そう、あるよ、それでなんかラインが入ってきたりとか、はい、横しか布がないのみたいな、それ可愛いかもね、そう、だから胸元の辺もなんかちょっと実はあの三角にするのか、うん、ちょっと裸、逆にヌーディーにしちゃってて、うん、キラキラだけでも、うん、ここの真ん中はね、繋がってたいんだ、うんうんうん、ね、左右がってことだよね、うん、うんうん、完全これすぎちゃうとまた、うん、ね、こうなっちゃうだけだから、うん、ちょっとそのレザー系とかちょっとハードな感じ、うんうん、強めのね、軽感だからね、素材を入れて
って、ちょっと半透けのこういうレースな感じを、うんうん、まあ、こうなっちゃうとストッキングになっちゃうから、例えばレースの、そうだね、ベージュとか、ベージュとか、ベージュのレース、うん、なんかこういうところに入ってくると、うん、ムーディー。ムーディーで、下着っぽい感じのイメージだけど、ハードっていう、うん。で、ちょっとファッションを入れて、ここは見せていいよ。また、うん、また見せない。前から。前から見せない方がセクシーじゃない？なんかね、例えば、うん、その、全部隠しちゃうと本当腰巻きになっちゃうから、うん、例えばなんかデザイン的にこういうカットにするっていう。なるほどね。ああ。そう。そういう時にどこまでここは、まあ中に着るものによると思うけど。中にね、ショートパンツが履きたいかな、そしたら。そうだよね。なぜかっていうと、水着の時もアイラインってここは見せてないから。そうだよね。そうで、普通の立ちと歩きの時はまだいいかもしれないけど、ロープをくぐる時に。そこだよね。こう、隙間が。そう、こういう、な、こういう風になった時に、ここにカメラマンがいたらガッツリアイライン取られちゃうじゃん。ってなると、嫌だから。そうだね。ホットパンツ、ギリギリのホットパンツ。そうそう、は、履きたいな。結局多分、うん、これ、水着だけの形で、うんうん、いくら巻いてもまたぐ時はね、そうだね、シルエット見えちゃうから、だったら、うん、ホットパンツをちゃんと、うん、まあ、履きながらの、はい、ただ腰巻きも、ちょっとちゃんと入れるっていう、それがなんか、ちょっとハードに。でも色的にはなんかベージュって、うん、ね、うん、今っぽいし、肌の色も実はすごくね綺麗により見えるし、うん、え、階段があるの？やだ、すごい、下があるのすごいね。家族がいるみたいですよ。うん、ないの？ケンヤかと思うぐらい。なんかまあこういうのじゃないけど、なんか線がこうやって。うん、入ってきてベージュだったりとかレースだったりとかすることです。ああ、これも綺麗だね。可愛いなとか思って、腰が見える綺麗っていう、うん。でもなんか別に裸だったら恥ずかしいけど。ね、これすごいいいじゃん。レースとか。うん、確かに。こっからここまで巻いちゃって、ここは出す。そう、うん。あえてそこは出す。それいいかも。ね、そうしたい。ここ出したいとかね。うん、ちょっとすごい綺麗だと思う。で、ここは、これだけだったら多分こっちから相当取られる、うん、腰とこっから取りたいのよ、うん、こうやってポンと取りたいで、開けるならこっち側がいい、左側、髪の分け目的に顔がこうなるからこうできるから、うんうん、そうだね、どんな髪型してもこっちの顔は見えるから、うんうんうん、左側を、うん、キラキラ紐、はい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 、すごい、ね、面白い、うん、よし、こんな感じで打ち合わせします撮ったから。